ギターの弾きすぎで指が腫れる。どうもです。テゲポン TV です。テゲ科専門医による医療相談を行っています。それでは本日の質問をどうぞ。ギターを練習していて、ギターで早弾きの練習をしているんですが、ここ最近左手の人差し指、中指の第二関節に少し違和感を感じてきました。触ってみると若干腫れていて、強く押さえたりすると少し痛みを感じます。弾いているときは特に痛みはなく腫れも収まるんですが、弾き終わって少し経つとまた腫れが出てきます。このまま弾き続けるのは危ないですかね？また、腱鞘炎の可能性はありますかね？ギターの弾きすぎによる腱鞘炎か関節炎が考えられます。症状がひどくなければ問題ありませんが、症状が収まらないようでしたら、整形外科、できれば手外科が専門の医師がベターを受診されるといいでしょう。